はい、こんにちは、山根と申します。さあ、今どこにおるかというと、これは三重県伊勢市ですね。伊勢津川駅ということで、近鉄伊勢津川駅に来ております。ということでね、まあそろそろね、帰ってこうかな、夕方のもう4時ぐらいになってるのかな。そうですね、4時10分、4時11分の電車が待ってるってことはですね、そういうことです。4時ちょうど4時ちょうどぐらいということなんですけど、で、今日ですね、じゃあこのまま帰るのに、じゃあ伊勢津川駅ね、このまま近鉄四日市に帰っていこうと思ったらね、そうは問屋が下ろさないわけですよね。なぜならですね、今日私がね、使っているのは、今特急列車が来てますね。なぜならですね、今日私が使っているのはこのね、JR の企画、乗車券、青空フリーバスを使っているんですよね。これ青空フリーバスということは、これすなわちですね、近鉄乗れないんですよ。で、今まではね、ここに来るまでの間は、松阪駅、伊勢市駅とね、近鉄と共用年金をずっと使ってきました。ということでね、そこはね、全然ね、乗り降りもね、近鉄の改札でもできたんですけど、当然ここは近鉄の専用駅ですから、これ通したところで絶対ビビと言われます。駅員さんに何通しとるんやってね、言われてね、終わっちゃいます。じゃあどうしようかなというとね、ここからどうするか、まあ普通には考えたらね、伊勢市駅までね、バスが出てますんで、それに乗っていくというのがベストです。それ以外の選択肢って基本ありえないと思うんですが、実はね、ないわけじゃないんですよね。実はね、あ、ちょうどいいところに地図がありますね。伊勢津川駅っていうのがあるじゃないですか。で、これ駅名表とか見とったらね、あれと思ったことありませんか。ここにね、JR のね、伊勢津川岡駅っていうのがあるんですね。で、ここでしたら当然この、青空フリーバス使えるじゃないですか。ってことでね、せっかくなんで駅間散歩取っていこうってことで、この伊勢津川から伊勢津川岡って実際歩いてみるとどうなるかということですね。これ言っときますけど、まあまあ登り坂きついはずですからね、本当はあんまやりたくないっちゃやりたくなかったんですけどね、まあでもね、なかなかね、伊勢津川岡ってあまり特集されることない駅じゃないですか。ね、伊勢市駅とかこのね、宇治山田は有名じゃないですかね。伊勢市駅もね、まあ乗り換えの駅で有名ですし、で、まあ伊勢津川も言うて下空のね、最寄り駅ということはあれなんですけど、この伊勢津川岡でね、わざわざね、観光するときにここに行く人なかなかいないじゃないですか。で、なんで、まあせっかくないで行こうってわけで、まあもう普通はね、多分この辺りとか見てたらね、面白いかもしれませんけど、もう時間も時間なんで、ね、もう最短ルートで行きますよ。まあこれはこれで、まあまあ山道はきついはず、まあ車で走ったことあるんでね、だいたいピンとくるんですけど、正直言ってね、駅間散歩の3本取りはダメですよね。まあまあ足に来てますからね。まあでもね、やらないとね、いや、まあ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 、いや160円伊勢市までいくら200円かからないですよね。伊勢市までは170円、あ、160円じゃない、10円高いね、170円。やはりここはですね、最低編 YouTuber たるもんね、170円蹴散らないといけません。170円蹴散るために今からじゃあ伊勢津川岡に行こうというわけですね。いや普通に考えたら伊勢市に行った方がいいですよ。本当にね、電車の本数がね、変わってきますんでね、ここ本当に止まる電車が少ない、1時間に1本あるのかなっていう感じですんでね、まあでもね、とりあえず行かないとね、ってことでね、まあ、向かっていこうと思います。ってことでね、いざ、スタートってことでね、もう心打てますけど、もうここからもう乗ってきたいんですけどね、もうこれで接種駅200円ぐらいで行けるでしょ、こっちも。あ、てかもう普通に電車だったら170円ですからね。今170円なんて、そんなあれ払えるかなんて言いましたけど、ね、170円でね、この距離に、ね、稼げるんだったらね、全然本当は乗りたいんですけど ね、 まあ駅の構内出る前からね、駅の構内、ね、構内はね、じゃないですかね、駅のね、駅前の広場をね、抜ける前からね、文句言ってても仕方ないんですけど、伊勢津川岡って多分行ったところに何もないでしょ。そこに何かあると思えないですからね。当然乗り降りしたことないですし、まあ一応ね、途中にイオンがありますんでね、まあ昼飯夕飯イオンでちょっと調達するっていうのもありっちゃありなんですけどね、まあ、ちょうどね、このイオンを突っ切って23号線に出てく感じですね、イメージとしては、よいしょ。どうせ通り道にあるんですよね、イオンが。スガキ屋の一杯でも食べてこうかな。ね。やってるのかな。さすがにやってますよね。もうイオンも再開しましたもんね。ああ、もうバス来た。これね、このバス乗ってちゃね、一発で話して済む話なんですけどね。でもあれは内宮前行きだから。
あれか、今から内宮の方に向かってくるやつだから逆方向ですよ。ダメだダメだ、ね、やはりこれはもう歩けということです。いや、伊勢市駅に歩いた方が絶対いいと思うんだけどな。あ、でも伊勢市駅はね、もう皆さん知ってますからね。私も何回も取り上げてますし、やっぱ伊勢津川岡ってね、まあまあ取り上げてないはずですからね。あ、ちなみにね、これだけ見てる方がね、いるかもしれませんから言っとくと、今ね、流れとしてはね、四日市から出てきて、松坂経由で、あの、青空フリーパスでね、さっき見せたやつを使って、伊勢横津に行って名所線取ってきてね、まあ、ターミナルを取ってきたと。で、ターミナルを取った後に、そこから伊勢横津からね、日津までね、駅間散歩を取ったんですよ、これ山道の中を。といっても、まあ、多少ね、ダウンヒルですから、緩やかに全体的に下ってますからね、まあまあまあ、楽ではないですけどね、山道なんで。まあでもいい感じでしたよと。で、そこから今度、伊勢市駅の方に来て、まあ、下空の方を見て、そのまま、宇治山田駅を、まあ、駅前散歩と、駅間散歩しましたよ。あそこもまあ近いですからね。まあ、そうや、実際のところに、ね、かなり遠回りをしての、案内にもなってましたけど、それでももう そんなね、かかりませんから。で、そこからまたバスに乗って内宮の方様子見てね。で、内宮から今、伊勢津川まで歩いたと。で、今度伊勢津川から、ですから、伊勢津川からこの伊勢津川岡まで、駅間散歩を取ろうってことなんでね。まあ、今日歩いてますと、まあ、もうね、あそこのね、伊勢沖津でも言いましたけど、何せね、ダイエットも兼ねてますからね、今回のやつは。これでもう23号線の方出れるか。おうおうおう、そう、ここでね、23号の方に出ておくとね、まあ、あとはこの道ずっと行くだけですからね。この音どうなんでしょうね。一応マイク、これでも風防で、ね、ファーがついてるわけじゃないですからね。意外と後で聞いてみたらもう音バリバリだったりしてね、言うてね、まあまあ、まあ、そこまでね、暴風ってわけじゃないですけど、まあまあ風吹いてるのは吹いてますからね。よし。とりあえず、それで、名4じゃなかった。ね。23号線に出て、まあこれをずーっと行くと、いう形ですね。ちなみにイオンはね、普通にイオンですね。まあもともとジャスコですけど、こいつは。昔ながらのね、イオンですけど。あれはですね、ファミリーマートは、なんかあの京都とか奈良みたいな感じでちょっと看板書いてあるんですね。まあ多分ね、別に三重県はそういった条例はないはずなんですけどね、まあ確かにあのおかげ横丁のところのね、コンビニとか銀行全部ね、そういった感じの、デザインになってますから。ここも、ね、100個銀行ありますけど、あ、これどうやってこのインターを渡ってったらいいんやろな。あ、これでもちょっとぐるっと回らなあかんのか。あ、これちなみに歩道じゃなくて普通に車道みたいですけどね。よいしょ。これぐるっと回らなあかんのか。あ、まあまあしんどいなこれ。車ではちょいちょい来るんですけどね、ここは。まあ、ここまで来たらちょっとね、伊勢のイオンがここ朝の8時からやってますからね、ここでちょっと一休みして、さあじゃあお伊勢参りしようかなって。車で来た場合はね、そんな感じで、まあ、なかなか駐車場ね、止めるのが大変ですからね、普段はね、今日もあんな感じで、まあ、逆に閉鎖になったら止めるところないですけどね。ここぐるっと回ったらインターの周りをぐるっと回れるんですね。そうすると多分また23号線の方に戻れるのかな。あ、いや、これまあまあしんどいですね。あれ、セブンイレブンはこっち側からは入れなさそうですね。あら。はあ、あそこで渡らなくても、この辺りでショートカットした方のが多分、道としては、あ、多分、ここのショートカット使ったら一番最短でしたね。はあ、しまった。あ、で、これ、あ、この下くぐったら、あれかな。これで名用の方に出れるかな。わ、こんな感じみたいですね。これで高速の下を渡って、あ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 、
見事に目の中に砂が入りましたね。あいた。ああいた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 。久しぶりにド派手に目に砂入りましたね。メガネしてるんでね、普段あんま入らないですけど、今一瞬ビル風がね吹いて、ああいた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 。あとでちょっと目薬ささんときついな。ああ。もう取得必要があるのかどうかわかりません。ないでね、あの時間をね調べてないですよね今回も。お前調べときよって話なんですけどね、ついて時刻表を見てどうかっていうね、吉か凶かですからね。あ、ちなみに本当に1時間に1本あるかないかのはずなんで、逃してたら結構しんどいですよこれ。あ、でもあとりあえず道は合ってますね。これでまた23号に合流しましたね。はあ、こういう感じなんですね。上は伊勢自動車道ね。まあこれで、まあ、見られたところには出ますけどね。まあこの道をずっと行くだけっちゃだけなんですよね。よいしょ。これ面白い歩道の区切り方ですね。こっちが車道で、こっちが国道で、間に歩道があるんですね。なんかピットウォールみたいですね。こうなっとると、こっちがピットレーンで、こっちがピットでね、あのピットウォールの間のところみたいなね。なんかそんなことで、そこからピットアウトするような感じの、そんな感じのね、なんか作りですよね。これちなみにまだまだだいぶあるはずですからね。まだ3分の1も来てないはずですからね。あんまり考えないようにしよう。で、あとね、多分ね、今ね、工学館大学のね、付属高校と中学校がね、見えてきてますけどね。あそこもう何もないんじゃないかな。もうこれぐらいじゃない？あ、ピットアウトしてく車が。よいしょ。これ何？ソーラーつけたんですね。まあ南向きにソーラーつけてあるってことなんでしょうね。はあ。横につけてあると面白いですね。でもまあ結構効果的でしょうね。南向きやったら。サニーロード、レストランがあるんですね。よし。まあ、ただ何もないんじゃないかな。あ、ちなみにここはサニーロードさんは持ち帰りやってるんですね。ああ素晴らしい。あれ店内営業は、いや、なんか電気ついてないかな。どうだ、ファミレスって感じですよね。多分ファミレスという認識でいいんですよね。で、奥に牛角。なんかここ新しいですね、この牛角は。なんかデザイン、なんか新しくできましたって感じですよね。でも、まあ、ただ、なさそうなんで、もう一回切りますよ。よいしょ。